「7ナナ」うん、ナナにまつわる話は何かあったかないやあるの就任7周年に昨日聞いたことを言おうと思ったのだが「7ナナ」うんいやあるの就任7周年に昨日聞いたことを言おうと思ったのだがなとんと思いつかん。 年の功というものはまるであてにならんなあハッハッハてくだされこのけずやぬしの就任うにん7しゅともなるとこうなるわけです主様、見てくだされこのけずやぬしの就任うにん7しゅを祝うために整えてまいりました 就任7周年おめでとうそういえば日本では7という数字に特別な意味合いを持たせることもあるよね就任7周年おめでとう7という数字に特別な意味合いを持たせることもあるけれど数字に限らず毎年この日は特別だよねおお就任7周年だな主 祝いの時くらいは刀集めを休んでゆっくり過ごすか。おお、就任7周年だな、主。祝いの時くらいは刀集めを休んでゆっくり過ごすかそれとも逆に気合を入れて集めるか就任7周年ですね、主様。7という数字、特別な感じがしますね。 就任7周年ですね、主様。7という数字、特別なのかなもちろん、毎年が特別ですけどね。そうか。就任7周年か。それで皆の様子を見て回っているのか。確かに、気配りは大事だが。おお、そういや、就任7周年じゃないか。おめでとう。 就任7周年おめでとうございます。7とは6道を超えた数。すなわち、惑いを超えた数と扱うこともありますね。就任7周年おめでとう。そうだね。戦は僕らの担当。だから、君の良さというのはそこではないんだよね。就任7周年おめでとう。そうだね。 君の良さというのは戦の強さではないんだよねもちろん強さも折り紙付きだけどね就任7周年だなまあこうやって毎年祝うことができる平穏が一番だいやーめでたい就任7周年でございますか年々思い出が積み重なっていくのを喜ばしく思います喜ばしい いやーめでたい就任7周年でございますか年々、ね、思い出が積み重なっていくのを心地よく思います主思い出はいっぱいだ就任7周年おめでとうございます我々兄弟一同お祝いのため準備をしておりました就任7周年おめでとうございます我々兄弟一同 もちろん本年もお祝いのため準備をしておりました就任7周年ということで7回頭を撫でてあげますえっ勢いにごまかされないぞって就任7周年ということでえっ7回頭を撫でるのはなしびっくりだよ就任7周年だ。 また一年、積み重なったな。就任七周年だ。また一年、積み重ねていくことができたな。おめでとうございます。これで就任七周年ですね。おそばに仕えられて光栄です。おめでとうございます。これで就任七周年ですね。主を守れるということを誇りに思います。 よーし、今年も就任記念の時期がやってきたな。いやー。これで7周年か。よーし、今年も就任記念の時期がやってきたな。これで7周年か。<laughs> 言っててなんかしみじみしてきちまったな。就任7周年おめでとう。うん。 こうしていわえるっていいことだよな就任7周年おめでとう毎年これを言えるってのがいいんだよな大将おめでとううんそうだよこれで就任7周年だ大将おめでとううんそうだよこれで就任7周年一年ってほんと過ぎるのが早いよね。 就任7周年、おめでとうございます。この言葉を送ることができて、喜ばしいです。就任7周年、おめでとうございます。毎年、この言葉を送ることができる。それが僕の喜びです。鳥たちが集まってきていると思ったら、就任記念の時期でしたね。7周年、おめでとうございます。 就任記念の時期ですね。7周年おめでとうございます。ほら見てください。鳥たちもお祝いのために集まってきています。ウ <laughs> 今年は就任7周年を記念した品を。えそういうのは作らんでいい <laughs> 今年は就任7周年を記念した品を。 ああいやいやいやこれは大事な授業わダメかヤッホーちゃんと覚えてるさう、主さんの就任7周年記念だよヤッホー覚えてるかなさう、主さんの就任7周年記念ちゃんとお祝いしないとねな7周 うう噛んでしまいました就任7周年おめでとうございます就任7周年おめでとうございますよ、よし、ちゃんとお祝いできましたおめでとう大将何って忘れてたのかこれで就任7周年だぞ おめでとう大将。何って、これで就任7周年だぞ。さては、わざととぼけてたな。7周年だな。うん、ご苦労。はい、お菓子をあげよう。喜べ7周年だな。うん、ご苦労。はい、お菓子をあげよう。 なんだよそのニヤニヤ顔は来たな待ちくたびれたぞ何ってこれで就任7周年ではないか忘れていたかなんだ就任7周年の祝いで大金平が何かやらかしたのかえそうではないふん。 なんだ大金平が何かやらかしたのかふん、<laughs> なんて分かっているさ就任7周年だなおめでとうははは、<笑><笑>にぎやかやと思ったら主藩の就任7周年そらそうもなりますなあはは、<笑><笑>にぎやかやと思ったら 主るんの就任7周年。ま、自分もね、ささやかながら祝わせていただきますわ。主さん、就任7周年だね。すごーくおめでたい日だ。主さん、就任7周年だね。すごーくおめでたい日を迎えたね。なんだよ、こんなところにいたのか。 就任7周年のお祝いなんだから、主さんがいないと始まらないって。ほらほら、主さん、照れずにこっちに来いよ。就任7周年のお祝いなんだから、主さんがいないと始まらないって。あなたはこれで就任7周年。実に頼もしいことです。あなたはこれで就任7周年。 新たな伝説を打ち立ててくれそうで実に頼もしいですね就任七周年おめでとうございます積み重ねこそが力誇りに思ってくださいませ就任七周年おめでとうございます積み重ねこそがあなたの力我らが認めるその力を誇りに思ってくださいませ 就任7周年ですね。いいえ、これは幸運ではなく、主様の努力の賜物です。就任7周年ですね。主様が努力をした結果、それこそが幸運と呼ばれるものなんですよ。主、就任7周年だな今年も派手に祝おうぜ主、就任7周年だな 今年もド派手に祝うからさ期待してろよおめでとう就任7周年だよ僕はどんな記念命令が来るか今か今かとおめでとう就任7周年だよ僕はどんな記念命令が来るか今か今かとなまずは待ての命令就任7周年だねさあ着飾ってお祝いしようよ 就任7周年だねさあ着飾ってお祝いしようよ一年に一度のおめでたい日なんだからおめでたいねえ就任7周年とはそのまめさが肝心ってことかおめでたいねえ就任7周年とはそのまめさが肝心ってことか 俺も見習うとしようかね。これで就任7周年だったかな。これからも頑張ってくれよ。これで君は就任7周年だったかな。これからも俺たちを引いてくれよ。就任7周年。みなは祝賀気分ですが、私は。 すみません、水をさすようなことを就任7周年皆は祝賀気分ですが私はいつかあなたが戦わずに済む未来を考えずにいられないのです7周年ですね 歳を追うごとに強くなる。それがあなたという存在ですよ。7周年ですね。歳を追うごとに強くなる。それがあなたという存在ですよ。今更かもしれませんが。7周年おめでとう。あなたの前にある道は、どこまで続いているのかな 7周年おめでとう。あなたの前にある道は、僕が切り開いてみせる。絶対に。就任7周年おめでとう。うーん。俺を扱いこなせる主がいるこの安心感。就任7周年おめでとう。うーん。俺を扱いこなせる主がいるこの安心感。 これからも頑張ろうってて気が湧いてくる。就任7周年おめでとういつも安心して揮を任せられるってのはいいことだよね就任7周年おめでとういつも安心して揮を任せられるからこそ僕らは全力で戦えるんだおめでとう就任7周年だね本丸での過ごし方も充実しているといった面持ちだね おめでとう。就任7周年だね。文化というものは日々を充実させるもの。この本丸においてもそれは変わらないさ。就任7周年ってことは今日は宴だな。楽しみだぜいやいやいや、もちろん主役はあんただ。分かってる。 就任7周年ってことは、今日は宴だな楽しみだぜあんたもそうだろ宴は主役が楽しんでくれねえとな。はハハハは就任7周年じゃな立派な主を持てて、わしらも腹が高いはハハハは就任7周年じゃな 主と共にならわしらはどこへでも行けるっちゅうことじゃ就任7周年かあああんたは今まで数多くの刀を従えてきただろうだからこそ今後も頼むぞ就任7周年かあああんたは今まで数多くの刀を従えてきただろう だからこそ、他の刀には負けてられないな。主殿、就任7周年であるなこれも主殿が日々の修行を続けてきた結果そうであろう。主殿、就任7周年であるなこれも主殿が日々の修行を続けてきた結果胸を張るがよかろう おめでとうございます。就任7周年ですね。変わることのないその努力、僕も見習いたいです。おめでとうございます。就任7周年ですね。変わることのないその努力、僕ら全員が尊敬していますよ。これで就任7周年だね。あなたが集めてきた刀たちすべてが、この日を祝っているよ。 これで就任7周年だね。ここに集っているのはあなたが集めてきた名刀の数々どうか誇ってほしいおめでとう就任7周年主さん頑張ってるなおめでとう就任7周年主さん頑張ってるな毎日コツコツって感じすっげえよな 就任7周年か。贋作の俺ではもはや力不足かもしれんが、それでもできることはやるさ。就任7周年か。贋作の俺ではあるが、あんたにとっては小鉄。ならば、それにふさわしい働きをするさ。おめでとう。就任7周年だよね。君にも。 のの歴代のような才覚がある。僕はそう見ているよおめでとう就任7周年だよね君にはみんなを導いていくだけの才覚がある僕はそう見ているよ主よこれで就任7周年だ日頃の努力はここまで積み上がったのだな主よ これで就任7周年だ我らの総領の日頃の努力はここまで来た実に誇らしい就任7周年だったな別にそれを思い出しただけだ就任7周年だったな忘れるわけがないだろう当然だ 就任7周年おめでとうございます。主と共にあることを今もまたかみしめています。就任7周年おめでとうございます。主と共にあることをこの日が来るたびかみしめています。へ就任7周年だか知らねえが何を好き好んでこんなダメ刀のところに来たんだよ。 就任7周年おめでとう主がいなければ、俺はこんなおめでたい時でも、一人で管を巻いていたんだろうね。ありがとう。就任7周年おめでとうどこまでも立派になってくれよな就任7周年おめでとうどこまでも立派になってくれよ期待してるんだからなほうほう。 就任7周年。主もここまでくじけずよく頑張ったな。へえ、はあ、就任7周年か。こうやって見るだけじゃ戦の匂いなんて全くしねえのにな。就任7周年か。普段は戦の匂いなんて全くしねえってのに、すげえとしか言いようがねえよ。 就任7周年おめでとうわっあははは一年置きだと油断してただろう。就任7周年おめでとうわっあははいい加減連続しては来ないと思っただろうそうは問屋がおろさないぜ就任7周年、おめでとうございます。あなたの持つ力。 ぜひそれを、そのまま伸ばしていってください。就任7周年、おめでとうございます。あなたの持つ力、ぜひそれを大切にしてください。お願いしますよ。就任7周年おめでとうお祝いなんだからさ、ちょっとこっちで飲もうよ。 就任7周年おめでとうお祝いなんだからさ、あるじもこっちで飲もうよ。いいだろうああ、就任7周年だったよな。祝い酒でも飲みに来たのかいああ、就任7周年だったよな。祝い酒でも飲もうや。なんだったらそっちは酒じゃなくてもいい。就任7周年だな。おめでとうさ。 やっぱり、諦めないってのが大事なんだな。就任7周年だな。おめでとうさん。やっぱり、諦めないってのが大事だよな。わかるわかる。主、就任7周年となったな。日々積み重ねられる経験。それを実感するのがこの日だ。主、就任7周年となったな。 日々積み重ねられる主の物語。それを実感するのがこの日だ。就任7周年ですよ、主様。今年のお祝いの案内役は僕です。就任7周年ですよ、主様。お祝いの案内役は僕が勝ち取りました。兄弟にだって負けませんよ。ああ、主。 着物を取りに来たのですね。どうぞ。これが7周年目のものです。就任7周年。どうすればそこまで頑張れるんだろう。就任7周年。主がここまで頑張ったからには、僕も。おめでとう。7周年、また1年頑張ったね。 おめでとう。7周年、また1年頑張ったね。それでこそ、みんなのお手本だ。主、就任7周年、おめでとう。ここまで続けてきた努力に、尊敬の念を抱くよ。主、就任7周年、おめでとう。ここまで続けてきた努力こそが、成功を呼び寄せる鍵なんだよね。 おめでとう主。就任7周年だな。盛大に祝おう。おめでとう主。就任7周年だな。1年に1度のめでたい日、盛大に祝おう。にゃにゃ就任おめでとう。うああついに数字までちゃんと言えなくなってるにゃ にゃにゃ執念おめでとうにゃ。にゃんだよ。猫のせいなんだから笑うにゃ。おめでとう。就任7周年だ。記念日だからって片肘張る必要はないさ。息が詰まっては仕方がない。おめでとう。就任7周年だ。記念日だからって片肘張る必要はないさ。 楽しく過ごすことが一番就任7周年とはさてどこまで行くのだろうな就任7周年か一緒に風を浴びんのも悪くねえ気分だな就任7周年だおめでとう主の歩みは祈りのごときものだな 主様就任7周年となりましたこの言葉を言える機会を待っていましたおめでとう就任7周年だ君のもとにいることがきっと僕が知識を得る最善なのだろうねああ就任7周年かいいんじゃねえか 七年も敵を切り続けて死なねえ。頂上だろ。就任七周年か。いやここまでよくやったな。はい、ぶどう就任七周年、おめでとう。就任七周年か。あまりにも遠い。就任七周年、おめでとう。 頑張る君に僕らもついていかないとね就任七周年おめでとう随分血の巡りがよくなったんじゃないかい就任七周年小鳥よもはや驚くこともないという顔だが油断はしないことだ伏して重い起きて数うるよろずよは 神ぞ知るらん我が君のため就任7周年おめでとう主が良き結果にたどり着くため我も尽力しよう就任7周年おめでとう主が願うことを実現する俺たちにはそういう力があると思いたいね就任7周年。 おめでとう。どこまでも行こうというのだな。就任7周年おめでとう。これからも末永くよろしくね。就任7周年のお祝いに回せていただきます。ええ。犬舞は年々進化しています。就任7周年。大したものだ。俺も負けてはいられないな。 就任7周年か。またこうして祝えることに感謝する。来年も再来年も、それから先も、あなたを祝いたいものだ。就任7周年だぞ、主よ。まあ、ここまで来るとね、僕から何か教えるというのもおかしな話か。7周年なんだね。 何っておとなしくしてるんだけどおめでとう就任7周年これ素直に感心してる顔サニワになって7周年か上に台がつく熟練かなおめでとう就任7周年がめぐったか7周年か。 よきにはからい。